もう何やってんだろうと思うぐらいの時間がかかる。でも最後ね、焼く瞬間に石がね、もう本当に自由に動くわけなんですよね。あれを見るとね、ゾクゾクっとして、もうあの瞬間があるからそれまでの労力全然苦にならないですよね。
今これ470、あと100ぐらいです。僕がね石の器を作るようになったのは13年前なんですけど、師匠がね羽島に住んでいて一人で石の器を作ってたわけなんです。で75歳になった時に師匠がこう弟子が欲しいっていうのを思うようになったんですね。それまで弟子は取らなかったし、その技術の担い手もいなかった状態なんだけど、やっぱり75になってもう先もそんな長くない。でも長くないんだけど、その技術はこのまま耐えてしまうのはちょっと忍びないなっていうふうに思ってて、たまたま工房に出入りしてた僕の友人にいわゆる弟子がおらんかっていうふうなことを聞いたらしいんです。でその友人がじゃあって言って紹介してくれたのが僕だったんですよね。で僕が実際に工房に行って、師匠からの作った器を見るわけなんですよ。でそしたらもう石の器のそのかっこよさというか、もう純粋にかっこよさ、75のじいさんがこの羽島の田舎で一人でひっそりとこんなかっこいい器作ってんのかと、それを目の当たりにしてもう純粋にねしびれたのが一番のきっかけですね。もうそれに惚れ込んじゃって、でその時にやっぱり瞬間的に思ったのが、もうこれ世界に行かなきゃいけない、世界みんなにこれ知らせなきゃいけないってのを自分が思ったわけなんですよね。師匠もいい年でしたし、やっぱり次の担い手がいない。じゃあこんな名誉がねいただけるならぜひやらせてくれっていうことで僕がね弟子入りすることになったんです。自分がやっぱり思うのは、なんか石という素材のその根源的なエネルギーとかパワーがダイレクトになんていうか感じられる器を作れるっていうところかなと思います。やっぱり石っていうのは地球から生まれてきたものなんだけど、変な話、人間って石をすごく崇拝するところがあったりとか、すごくそういう対象として見てきたところがありますよね。やっぱりそれは石が決して動じないね、その硬さであったりその存在であったりから、要は普遍的なものとして見てたんだけど、やっぱり人間の数万年の歴史ではなくて地球の50億年の歴史から見ると、石ってすごく流動的に動いてきたわけなんですよね。でそういうところにそういうエネルギーをその表面の景色とかからもらえるわけなんです。だからそういうものがね、やっぱり手のひらの中にすっぽりと地球が収まるような感覚、そこはね石のもう圧倒的な魅力だなというふうに思ってます。地球の時間軸、数万年の時間軸で考えると石っていうのは本当に普遍的なものなんだけど、50億の地球の時間軸で考えるとすごく流動的に動いていくわけなんです。もう人間が知りもしなかった溶ける石、曲がる石っていうのを自分がまさにこの手でね、この窯で作るわけなんです。ちょっとね本当に天地創造じゃないけど、なんか地球をなんていうかな、のエネルギーっていうかをもうダイレクトにこの中から引き出しているような、そういうなんかちょっと悦がありますよね。もうあの瞬間ってやっぱり自分がなんか人知を超えた何かことをしてしまっているなというか、さしてもらってるなっていうのは本当に感じます。
もうこのエネルギーがやっぱもらえるのもこの器の魅力ですよね。当然一碗作るのに成形だけでも結構なやっぱり時間がかかるわけなんです。特に石をその器の軽さまで持っていくためのその研ぎという作業はなんか本当にもう何十時間何百時間とかけてもう手で削っていくわけなんですよ。すごく大変だし、もう本当にもう時々もう何やってんだろうと思うぐらいの時間がかかる。でも最後ね焼く瞬間に石がねもう本当に自由にこう動くわけなんですよね。あれを見るとねもうゾクゾクっとしてもうあの瞬間があるからやっぱりそれまでの労力もね全然苦にならないですよね。研ぎっていう時間確かにね時間はかかるし苦労もあると思うんですよ。で焼く時のこの感動が味わいたいからっていうところもきっかけとしてはありましたよね。でもやっぱりねその研ぎをずっと極めていくとやっぱりなんかねもうその作業というかその行為というか過程自体がねだんだんこう自分にはまっていくわけなんですよね。もう本当にずっと研いでいくと面白いもんでねだんだん周りの音が消えていくわけなんですよ。もう少しずつの周りの例えば雨が降ってたら雨の音で鳥が鳴いてたら鳥の音ずっと最初聞こえてるんだけど研いでいくうちにねだんだん消えていく。で研ぎの石を研ぐズルッズルッシャリッシャリッっていう音だけがずっと耳に残っていってでだんだんこうなんか我を忘れていくわけなんですよね。あの瞬間のなんか没入感というかあれはねあれはあれでなんかある意味のこう感動がありますよね。ではっと気づくと2時間経ってた3時間経ってたっていうのがあるわけなので石の厚みがここまで薄は軽くなった。ああいうあれもまたね一つの感動です。だからやっぱり10年続けて13年かな13年続けてやっと今その境地にね行けたなっていうふうに思っていますね。そうよ。
弟子入りした最初の頃はやっぱりねこう自分なりにこうしてやろうああしてやろうっていうその我が多かった気がしますよね。石のそのありたい姿をないがしろにしたような感覚はあったかもしれない。でも今ねやっぱ自分がやってて思うのは変にその我とか偏りとかを持つとやっぱり石ってね素直に言うこと聞いてくれないんですよ。特にそれが出るのが空っていう割る表現ですよね。やっぱり石のなりたい形割られたい方向があるんですよね。でそれ無視して割るとやっぱね石はね真っ二つに割れちゃうんです。そこをやっぱり石をもっとじーっと見つめていると石のねここは手っていう向きがわかるんですよ。その目が見極められた時に何の作為もなく素直にのみを入れるんです。そうするとね石がねパーンとまっすぐ割れてくれるわけなんです。でそういうのをなんかだんだんできるようになった時に石のなりたいようになるのがいいんだ。だから石がその出してほしい景色を自分が見つけてあげればいいんだ。石の割られたい向きに自分がのみを入れてあげればいいんだ。でそこには変な作為とかなんかいらなくて全く偏らなくていいんだよな。そこからねその割る表現が生まれてきたしでそれに対して空というね偏らない心こだわらない心とらわれない心の空の心っていうのが生まれてきたわけなんですよね。陽っていう意味でねやっぱり石の器だってこんなに使いやすいんだっていうところも味わってもらいたい。それはその通りなんだけどやっぱりね僕が石の器に惚れ込んだのが石が本当にあくまで石としてこう手のひらにあるっていう感触なんですよね。で石を通してこうお抹茶を立てそれを体にこう取り入れていくわけでエネルギーがこう器を通してこういただけるっていう感動はね皆さんに味わってほしい。やっぱり僕の器って、僕が作るんだけどやっぱり景色ってその地球から自然からいただいているものだと思うんですよね。自然に言われた肌であったり石の目のその流れるような景色であったりあれってこう僕の作ではなくて地球の作だと思ってるわけなんです。でそういう本当に大いなる地球の強さとかその奥にある優しさとか荘厳さいろんなものがねやっぱり味わっていただけると思うわけなんです。そういう感動をねたくさんの人に知っていただきたいなっていうふうに思うしこれこそが石の器の本当の魅力だぞって自分でもね感じていますね。僕師匠がね亡くなる前に僕宿題っていうかお願いをいただいてるんですよね。石の器を300年続けてほしいって言われてる。で残念ながら300年僕生きられないんででも3代目4代目に託すしかないわけなんですよね。で託す時にやっぱりこの国内だけじゃなくってもう世界中の人がこの魅力をね味わってほしいし感じてほしいって思うわけなんですよ。そういう意味で言うと本当にもっともっといろんな方に知ってもらいたいしだからこそ僕も抹茶碗っていう部分は大事にしつつもやっぱり他のいろんな器だって石がまだまだできる形できる器ってあると思うんですよね。もうそういうのをねもうどんどんいろいろ作ってみたい。素材もそうだし表現もそうだし用途もそうだし本当にまだ石の器ってまだ黎明期だと思うからこそそこを自分がねこう発掘というか、ね、掘り下げていきたいなと思うし広げていきたいなっていうふうに思うわけなんです。だからある意味その目の前にあるのは僕石の器のブルーオーシャンが、ね、青い真っ青な海が広がっていると思う。でそれに対して自分がどっちに舵を切るかってすごく楽しいなと。どっち舵切ってももう全てが正解になると思うんです。つまり自分がこうやってこれから今までもそうなんだけどこれからやっていく失敗も成功も全てが石の器の歴史となって紡がれていくんじゃないかなって思うんですよね。そういうのをこう自分がこれから作っていく。このワクワクはね耐えられませんね。これは面白いと思います。今年49になってもうすぐ50になっていくんだけど僕が例えば80歳の時何してるのかなと思った時に
やっぱり80歳になった時にね、僕自分の弟子に言いたいんですよ。おい、こんなのができたぞって言いたいわけなんです。で、また新しいのができたぞって毎年毎年、もう80になっても90になっても新しい表現をね見つけていきたい。それぐらい石の器ってまだまだ奥がすごい深いと思うし、到底僕があと生きる50年ではたどり着けないと思う。だからこそもう最後の最後まで作り続けたいし、生み出し続けたいと思う。で、残念ながら自分では全部はできないと思うから、じゃあその部分はじゃあ3代目4代目にバトンを渡していって、あと頼んだっていうふうに渡したい。それってね、僕の師匠がそうであったわけなんですよね。なんだかんだ言ってやっぱり師匠って僕の中のお手本であり、その人生の指標であったと思うので、あの人の生き方に憧れたし、あの人の生き方を自分も同じように最後までチャレンジャーでありたいなと。なんかそういう最後までこうあがきながらね、でも一方楽しくね作り続けれたら一番幸せだな。